眠い。おはよう。おはようございます。ばっか眠いです。星ありがとう。寝起きランリー、タネカウントよろしくお願いします。イベント2日目、なんかね、寝れなくて昨日1時間くらい、1時間ちょいしか寝てないし、変な夢見てたからバカ眠いです。もう今すぐにベッドに飛び込みたい。ラスカールさん、ダルマーズありがとう。でもね、こんな寝起きの私見れるのもこういうイベントくらいしか、だってねないですもんね。イベントくらいしかないもんね。レアだね。レアレア。めちゃんこ変な夢見た。変な夢見つから、すごい変な感じします。よく起きれたな。携帯2個使ってアラームかけてたからだ。ということで、この寝起きでまた頭回ってないのかもしなきゃいけないんですけど、イベントは2日目、今日はちょっと時間帯がイレギュラーなんですけれども、皆さん何卒よろしくお願いします。本当はね、朝ごはん作り配信とかやろうかなって思ったんですけど、お腹空いてない。いや、すっぴんです、これ。すっぴんだよ。
もうメイクしてないよ。はいはい。あんまりね、すっぴんでも、メイクしてても、あんまりね、顔が変わらないんですよ。でもシンプルに顔がむくむくみ。おはよう。むくむくみです。めっちゃ変ね、目覚めやだ。かわいい。最近ソファーで寝ちゃうときよく夢を見るんですけど、ベッドで寝てるときはあんまり夢見ないんですけど、今日はあーやばい、寝る時間ないと思って、やばい起きれるかなって思って、やばい寝る時間ないって思ってたら、多分焦って多分熟睡そんなできなくて変な夢見たんだと思う。やばい、このまま私は寝てしまいたいって思ったんですけど、そんなアホな考えはしてました。とりあえず定位置に座ります。はい、なんかリンゴジュースとか飲みたい。なんかないかな。ない。おはようございます、ランディです。コンタクトとか何もしてないので、感じなんですけど、そうだ、テンション高めでいくって言ってたよ昨日。おはようございます。
皆さんおはようございます。元気ですか？朝です。何してたんだ私は昨日の夜中。もう何してたんだろう本当に。何してたんですかね本当に。何してたんだろう本当に。皆さんなんか準備中とかですか？今何中？おはよう皆様。朝ごはん？うわ、シリアルコーン食べたい。シリアルコーンだっけ？コーンフレークだ。コーンフレーク食べたいな。虹色のサラさん、紫だるまありがとうございます。朝ごはんが夜ごはんに見えた。やばい、 目がおかしい。今日も朝から可愛いです。おはよう。ありがとうございます。納豆ご飯良いね。朝って感じ、朝食って感じのご飯ですね。夜中にね、ソーセージ食べたからなんかまだなんかソーセージが残ってる。ソーセージがまだ居残りタイムしてます。居残りタイムしてる。めちゃめちゃ、めっちゃ変な夢見た。もうやだ、すごい後味悪い。あ、ジェイソンさんごめんなさい。昨日のやつ、昨日のごめん。こんな寝起きな顔でごめんなさい。ジェイソンさんアットマークリラン中、イエーイ。イベント1日目、氷クマタワーありがとうございます。今回のイベントは絶対に勝ち取りたいので頑張ります。カラオケではリクエストで初日を歌ったよ。ありがとうございます。ありがとう。船さんスクショしてくれたら嬉しいです。ありがとうございます。
なんか幼いの私。昨日のありがとうございました。遅くないってすいません。ありがとう。そう、ヨッシーさん、ヨッシーさん、ヨッシーさん、さっき言っ て, 言って あ, あの投げてるの見たけど、今いるかな。あ、いた。寝起きにした味が綺麗。字だけはね、いつも正常に書けますよ。字だけは書道が得意なんで、ランリーは。字は綺麗に書けます。こっちですけど、18分、あ、40分までなのであと20分です。おはよう。なんか徐々にですけど、目が覚めてきた。何時に起きたの ?6 時59分。6時59分に起きました。唐突ですが、オリンピック見てたら沖縄にもリンクがある話をしてた、届きました。あるよ、多分。一つだけ、一個だけあります。サザンヒルっていう、確かハエバル町っていうところにあります。リンクが、なんか小学校6年生の時に一回だけ行ったことがある、友達と。私その時吹奏楽部だったんですけど、吹奏楽部の幼なじみ、私含めて5人4人いるんですけど、幼なじみと行った記憶があります。あ、そう、スケートリンク、スケートなんか最初は難しかったけど、後からどんどん滑れました。すーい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 って滑れたよ。楽しかったよ。でもそれからもう小学校6年生から行ってない、もう8、9年くらい行ってないよね。からどうなってるか分かんないけど、今もあるんだね、サザンヒル。いやでもね、全然ダンス始める前だから、あと私体感マジでないから、なんだろうね、ランリーもほんと体感ない。スキーとかスノボとかもやったことない。やりたいなって思うけどさ、めちゃめちゃ筋肉痛になるって言うじゃん、初めてやったら。
筋肉痛やだな。筋肉痛やだな。今日猫の日だよみんな。猫の日だよん。よしさん、イベント1日目タワーありがとうございました。楽しい7日間にしていきます。最後まで応援よろしく、応援してくれると嬉しいです。リクエストカラオケではファーストラビットを歌ったよ。ありがとうございました。こっちがいいな。ありがとう、ごめんね遅くなっちゃって。ありがとうございます。あと猫のなんか可愛いやつありがとう。ありがとうございます。ルシさんありがとうございます。タワー嬉しかったです。よし、遅くなったけど、ふなさんとよしさんありがとうございました。エルポン、エルポンさんハートありがとう。そう、あれそう、サザンヒルの話してたね。あるんだねまだ。サザンヒルで食べたカップラーメンがめちゃめちゃ美味しかった記憶があります。うわ、スケートリンク行きたい。六本木とかにあるっけ。スケートリンク東京、明治神宮外苑アイススケート場、豊島園、豊島園ってどこだっけ。明治神宮にアイススケート場があるんですね。明治神宮外苑、行きたい行きたい。滑りたいね。なんかさ、冬に滑るからこそいいってところないですか。滑りたいな。いつ行こうか、行ってくれんの一緒に。行ってくれるの一緒に。
そうね、サザンヒル一年中滑れると思うよ、多分。リランチュで一緒に行きましょう。そうだね、行くのかイベントとかね、一緒に行けるといいですね。ジョロさん、だるまありがとうございます。寝起きってやっぱり頭回んないから良くないね頭があまり回りませんね。日時と場所決めてもらって偶然たまたま会ったよって。目薬さそう。目加工してないよ。目がでかく見えるね、なんか昨日加工してるでしょって言われたけど、なんか私運動神経悪そうとか言われるんだけどさ、よくはなさそう、悪そうとは言われないけどよくはなさそうって言われるけど、私結構バリバリ運動できるんだけどなランリー意外とバリバリ運動できます歌の時間だ、30分。なんかさ、歌いたい歌があるんだけどさ、歌っていいですか？なんか ボールとか使うスポーツ、私小学生の時バスケ部だったんですよねアイスカフェさん、猫ありがとう。なんかね、私からするとこの曲なんかエモい曲なの。何がエモいか分かんないですよね。 AKB の曲じゃなくて、ときめき宣伝部っていう、そのスキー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 スっていう歌がね、多分ねすごいバズってると思うんですけど、今それを歌ってるときめき宣伝部っていうアイドルの歌なんですけど、私はこの時戦めっちゃ好きだったの、あのバズる前から。ミーハーじゃない、本当にシンプルにその時戦の歌なんですけど、そのなんか勝手に思い入れがあって、ずっとこれ聞くとエモい気持ちになるんですけど、なんか夢、変な夢見たって言ったじゃん。変な夢見た時にこの歌流れてたから、ちょっとこれ歌、なんかねアイドルの歌っぽくないんだよね。なんか雨の日にすごい聴いてたらあれだねって感じ。わかる人いるかな。まあいい歌だから聴いててください。期待して
角を曲がったところのすぐのお祭りに行こうかなんて言って、道に一つ咲いたソーレンが君の方がずっと綺麗だなんて臭いこと言ったじゃないか。人混みに消えてひまわりを横目で枯らした咲いて、遅いかな。七月の祭で君が鼓動して、その夜はいつになっても忘れられないから、痛くて痛くて苦しい毎日を消してしまいたいな。全部僕のせいだ。一人歩いた上がる花火の切なさ覚えた。ああこの夏のせいだ。していた3年間安定感が心地よくて、今もずっとあの頃思い出してしまうんだ。人知れず過ぎてこの日々を思い出しぬす三千だ。そう今からじゃ遅いから、七月の祭が僕しこの思いどうにかならないか。全部君のせいだ。一人走った海に切なさを叫んだ。ああいや僕のせいだ。少し寂れた街灯、待ち合わせ心の振動、君の声は聞こえないでしょう。来年の祭りは握った手を離さないから、もう今からじゃ遅いかな。七月の祭だ。無駄じゃないから、咲いたくて痛くて苦しい毎日も乗り越えてゆくんだ。忘れていたそうだ、僕が奇跡だ。ここにいることが素敵だ。君も忘れないよ、思い出に残すよ。ああこの夏のせいだ。7月の祭が君がこぼした、僕は飲み干した、この夏のせいだ。ということで7月のサイダーでした。いやこれめっちゃエモいんだよね。もう個人的にエモすぎるこの歌。なんか半年前にめちゃめちゃ聴いてたんですよねこの歌。あちょうど半年前バカ聴いてたこの歌。これ本家というか、その超ときめき宣伝部っていうアイドルの方、スターダストのアイドルの方が歌ってるんですけど、めちゃめちゃ可愛いから見てほしい。だから9月とか10月とかにめちゃめちゃ聴いてたこの歌。だからこれを聴くとすごい9月10月をめちゃめちゃ思い出しますね。久しぶりにね聴いたのこの歌、最近普通にリアル1週間前くらいに。なんかめちゃめちゃねエモい気持ちにとてもとてもなりました。
なんかね、このね、歌、ファンの方が作った歌らしいの。90巻届けです。ありがとうございます。そう、ファンの方が作った歌らしくて。そうなんです。すごい個人的にエモソングでした。ああ、参集してくれた皆さんもありがとうございます。そうなの。そうなの、そうなの。あ、38分だ。ということで、お時間が来てしまったので、この辺でランキング見ます。あと、韻踏んでるとこめっちゃ好き。サイダーとセイダーとか、なんか、冬の、そう、これね、12月なんだよね、多分、この歌出したのが。全然7月でも何でもない。ではランキング見たいと思います。13位 PM7813 ありがとうございます。そして12位がヨッシーさんありがとうございます。そして11位がエルポンみほみほたいさんありがとうございます。そして10位がイチさんアットマークリラン中イエーイありがとうございます。そして9位がモグ先輩アットマークリラン中イエーイありがとうございます。そして8位がラスカールさんありがとうございます。そして7位がトシさんアットマークリラン中イエーイ、ありがとうございます。そして6位が洋次郎さん、ありがとうございます。そして5位がとりおやじさん、ありがとうございます。そして4位がチョロさん、ありがとうございます。で3位がジュンフナさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして2位がツインピーマンさん、ありがとうございます。そして1位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。ということで、皆さん、イベント2日目、1枠目、ありがとうございました。次の枠は15時45分、3時45分、すごいちょっと、申し訳ない、変な時間帯で、申し訳ないんですけど、朝から見てくれてありがとうございました。ギフトも、カウントも、種もいっぱいいっぱいありがとうございます。ということで、皆さん、仕事とかですよね。私も2時間後に起きていかなきゃいけないので、頑張りましょう。月曜日じゃないけど、今日火曜日だけど月曜日の気分だ。ということで、この辺でさよならんりー、バイバーイ、いってらっしゃい、みんなバイビー。こんばんはじゃないね。待って、間違えた時間。間違えてないよね。なんかテレビの時計が、あ、間違ってないじゃん。ねえ、珍しくとか言わないと。こんにちは。この枠は16時20分までだーぞ。いつも電波悪かったじゃん。そう、悪かったけど、もうなんか調子が戻ったみたい。戻ったみたい。仕事中だけど見れました。ありがとう。感謝です。まあね、この時間帯はとても変な時間帯ですからね、この時間帯。変な
時間帯だね。ちょっと今日だけごめんなさい。なんかさ、やってほしい企画とかないのかな。誰からも何も来てないなんか悲しい。誰からも何も来てないんですけど。こんにちは、初見さんだ。やってほしいこととかないのかな。みんなリラに興味がないのかな。めんどくさい女みたいな発言でしたね。みんなリラに興味ないのかなって。なんでかな、白いロンT着てるから顔が暗く見えるかんかんって。こんにちは。こんにちは。チーク菓子、チーク菓子作ってってさ、なんか需要ありますか？チーク菓子、ランリークイズ？いつやったっけランリー？てかマジで黒くない？顔。なんで？白着てるからだよね、絶対的に。絶対白着てるからだと思う。じゃん。あ、やっぱりだ。ちょっと顔が明るくなった。歩きながら配信？ラジオとかじゃないってことでしょ。ランリークイズっていつやりましたっけ。いつやったっけ。この前そんな前だっけ、ランリークイズやったの。アンチンザがやったのそんな前だっけ。マジ去年だけど。またしだ。なんかちょっと企画会議しましょう。もうみんな何やってるってのか私にはさっぱりわからねえ。まずランリークイズね。前第 5回までやったっけランリークイズ。ランリークイズ5回。うち別の配信でイベント参加してたんだけど、ビンゴ大会ブルブルマシーンとか乗っていろんなことやってた。本当に見たよ、みさずちゃんの DM だっけ。やってるのね。踊って。明日さ、普通にさ、なんかスタジオ借りてさ、自分でね、なんかスタジオ借りてなんかダンス配信を普通にしようとしてるんですけど、どう思いますか。曲はもう仕方ないから
カラオケで流すか音源をシンプルに流す。バンされたらもう知らない。っていう。9時くらい、21時くらい。21時くらいかな。スタジオが空いてるかですかね、まず。カラオケはダメだったけど、カラオケはバンされたけど、ワンチャン曲ならいけないかなって思っているんですけど、インストで十分？本当にやってる？スタジオ借りないといけない。インストで十分なら全然カラオケだけ流すけど、カラオケだけ流しますけど、エアポッツ、あかんない、エアポッツはカラオケ使えるけど、なんかあれだね、遅れて多分聞こえるかも。どうだろう、一回歌ってみないと分かんない。歌ってみますか、エアポッツで。暗い知っていた。予約しちゃうよ。愛された記憶のないよ。でも踊りながら歌えるかな。そこ。じゃあはい、明日はランディコンサートします。ランディーライブ、明日の9時から。ランディークイズとランディーライブぶち込みました。他何かやってほしい企画とかありますか？やってほしい企画ある？痛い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 。メイクノイズマストビーナーエスケープのミドル、もう地獄なんですけど。それはやばいな。マストビーナーとか覚えてないし、誰かマストビーナー私が踊ってる動画持ってる人いないですか？
ネモハモはシンプルに分かんない。振り入れしてない私は。電波。とりあえず今スタジオを押さえてます。なんかやってほしいの教えてね、みんな。トヨスピットの時調子悪くてダラダラ踊ったの私でしょ。私でしょ。限界突破してたもん、あの時だって。あ、もう頭痛かったし。いや、なんかメイクノイズっていう、間違えました、マストビーナウっていう NNB のダンス曲があるんだけど、その曲をあのトヨスピットっていうところでやったライブで披露したんだけど、その時にダラダラ踊ってたよ君っていう話です。ねえ、みんなないの？なんかさ、やってほしいこと。どうやって訳すのこれ。こんにちは。うるさい。ウーバーイーツかよ。あ、ネタ集めめっちゃ大変だった。大変ですよね。すいません、自分で考えろって感じですよね。自分でも考えます。ねえ、最近さ、変にお腹痛いんだけど、なんでかな。そうですよね、ごめんなさい。仕事中の方絶対的に多いですよね。ありがとう、仕事中なのにこうやって来てくれて。ごめんなさい、本当に。ウーバー頼んでない。ウーバー通知来る最近よく。なんかスタジオとかの関係で明日は9時からやりたいけど9時からできなさそうなので21時15分とかぐらいからやるかも明日。あ、
明日はもうランリーライブします。もう言っとこう、明日 あの2回目の配信はランリーライブします。スタジオを借りて、ランリーライブするよ。9時10分ぐらいから、9時10分ぐらいからやります。ねえ、申し込みたいのに申し込めない。時間延長した方がいい。45分だよ。だって違う、ねえ、そんな長らくできない。一応予約がいっぱい。ねえ、押せないんだけどボタン。この内容で申し込むボタンが押せへん。来ないよゲスト。よし、ちゃんと予約した。ちゃんと予約したよ。ちゃんと予約しました。いや、ルール上45分とかじゃなくて1時間しか使えないから、このスタジオが。だからあの準備とかもあるじゃないですか。なんか考えて、いろいろと考えた上での45分です。だから21時10分ぐらいからやりますね。多分明日は夜は昼21時23時55分からやります。明日は OK? ランリーライブお楽しみにしててください。なんかやってほしいんだったらもう DM 送ってきて。あとあれですね、これとは全く関係ないんですけど、近頃ファンクラブで、ファンクラブのムービーっていう機能があるんですけど、ファンクラブのムービー機能でダンス動画を出そうと思ってて、2曲出そうと思ってて、何踊ってほしいかっていうのをインスタの質問箱でその募集してるんですよ今。だから何か普通にワンハーフで、ね、ワンハーフフルじゃなくてワンハーフシンプルになんか踊ってほしいのがあれば、なんか下さい。質問というか踊ってほしいやつを送ってきてください。2曲やる。多分1曲は多分もう決まってるけど、もう1曲はどうしようって思っているので、何か踊ってほしい曲がありましたら送ってください。そっちの方にも。
あ、それに関してはもう覚えるから最初から AKB のやつでもいいし、別に AKB じゃなくても全然他のグループでもいいし、何でもいいです。これに関してはあとあれだね、ちょっと今 DM 見たらなんかリポーターイベントだから、これもなんかリポーター系のやつを挑戦してみてはどうですかっていうあの DM が来てたので、あれだね、これだ。今回カッコ仮ですけど、今回これをやっていきます。まずランリークイズ、明日の昼昼から始めますったら、あれだね、水木金土日でも5回やります。これ毎日1回ランリークイズ計5回やります。そしてランリーライブは明日ですね、明日の21時10分くらいからやりたいと思います。そしてランリーリポーターになる、もうこれリポートイベントなので何かリポートできるものとかをまあ用意してやっていきたいと思います。そしてもうこれだね、これでしょ、みんなが好きなやつ知ってるよ、リラはみんなが好きなやつ知ってるね。コスプレタイム、コスプレは土曜日ともう1日くらいできたらなって、買ってないんですけどね、まだ。いうふうに思ってます。もうね、今回はイベント感満載にするんでもうこのイベントはもう絶対に勝ち取りたいのです、このレギュラー出演は。なので私ができる限りの精一杯のことをやるのでよろしくお願いします。なんかただだらだら喋っててもね、いつもと同じただの配信になっちゃうんでね。大喜利？待って待って、大喜利って何？なるので、まあ、この配信は作戦会議ということで、作戦会議ということでね。バンされない。バンはもうあのさ、あんまされないけどね、もはや。チャロさんハートありがとうございます。あれだ、お歌の時間だ。あ、エアポッツ舐めてやってみる、歌ってみる一回。何か歌ってほしい曲ありますか。耳痛い、耳腫れてんだよね今。何かありますか。ちょっとエアポッツで歌ってみるよ。歌えるかわかんないけど。遠距離ポスターはない気がします。やばい、あと8分しかない。じゃあ行きます。どうぞ。
歌えるかな。あ、いけるかな。歌えません。エアポッツで歌えない。仕切り直し、仕切り。教える初めて会った時目も合わせなかった一人知りと死ぬまでずっと君を誤解してたマイナスからのこの恋君は僕がそばにいるとわかるみんなのように上手に息が出ない君は僕だ変なとこが似てる本当は悩んでても不器用でそうしても笑顔のまま変わらない君が好きだ仲直りしてきた遠回りの運だけきっと理解できたかもね束縛されるの嫌だ君は君が好きなように生きろ周りなんて気にしちゃつまらないよ君は君が自由でいて欲しい悲しみに出会ってもすぐそばに僕がいるどんな時も心配しなくていいよ僕がそばにいるとわかるみんなのように上手に生きられない君は僕
って君がいる。違うなんて奇跡に違い二人さ。ということで君は僕だでした。ちょっと時間がないのでランキング読みます。13位おいちゃんありがとうございます。で12位がエメメルレースさんありがとうございます。で11位が猫マンマさんありがとうございます。で10位がベンさんアットマークエイトとランディ頑張れありがとうございます。で9位がラスカールさんありがとうございます。で8位がキングスさんアットマークリラン中イエーイありがとうございます。で7位がパルサ2000さんアットマークリラン中イエーイありがとうございます。そして6位がモグ先輩アットマークディラン中イエーイありがとうございます。そして5位がトリアージさんありがとうございます。そして4位がヨッシーさんありがとうございます。そして3位がミンチャーさんアットマークディラン中イエーイ。あ、え25分までだっけ。あ待ってそうじゃん25分までじゃん。え間違えたえめっちゃ焦ってた。え25分までじゃん。えそうだよね。待ってとりあえず2位がレディオスジンオシさんありがとうございます。で1位がチョロさんですありがとうございますあそうだえほんとだえ25分までだ。次5分長くても良い。じゃあ次5分長くするか。ということで、まあ、そうだね次5分長くします。ということでまた次の配信で、あそう次が最後です。本日みんな来てね。ありがとう。2枠目もバイバイ。大好き。バイバイ。いやー本日2月22日は猫の日ということで、猫になりましたにゃーりらにゃーりらになりました。どうですか。ツイッターに拡散しよう。ひどい海ぶどうって言われた。ショールームイベントに参加してます。よかったら遊びに来てくれると嬉しいです。ちなみに猫の日なので猫になって猫です。よし。今ツイッターに載っけたのでいいねしてくれると嬉しいです。やばいチーク塗りすぎたん。すごいケバい。すごい。チーク塗りすぎた。
チーク塗りすぎたといえばランリーですね。ということでね、イベント2日目最終枠になります。最後の枠です。ちょっとねごめんなさい、今から予定があって、ちょっと、あ、ヨッシーさん、猫ちゃんありがとうございます。そう、ちょっとね今日だけ変則的な時間になっちゃうんですけれども、明日からは普通にやるんで、普通にやるのですけれども、猫のひげも描いたら、あーすごい、あーあー猫だ猫だ、いやー、えすごい、え待ってめっちゃ可愛い、すごい、何これ、タワーよりすごい、トラこれ、な、猫だ、すごい、え、かわいい、紫もあるの、ちょちょ、タワーって分かってるけど、普通のタワーよりもすごいねっていう、終わっちゃった。え、ジェフナさんありがとうございます。猫タワーだ、猫タワーかわいすぎ、え、くどい、結構好きよランディは。猫タワーありがとうございます。にゃにゃにゃ、え、今日限定なの、え、今日しか見れないのこれ、前の枠は戦略的にと5分縮めたの、いやシンプルに私が時間間違えて早くランキング読んでしまったので、その分をこの最終枠で伸ばしただけなんですけど、そう、ひらちゃん大人っぽくなったね、本当？コンタクトが、時差ある、いやシンプルに間違えましたね。にゃんにゃん猫、にゃんにゃん猫、猫ちょっとちょっとあっち行って、にゃんにゃん猫、にゃんにゃん猫、猫ちょっとちょっとこっち来て、猫です、ランダム3種類なんだ、なるほどね。なんか猫じゃなくて虎みたいなのも混じってたけど、あれは何？あれも猫？紫猫が一番可愛かった。え、ウチナータイムじゃないですよ全然。え？ニャニャの件わかんない。え、本当にチークつけすぎた、どうしよう、大丈夫かな、大丈夫か、でもこのメイクも10分ぐらいで終わりました。あ、ねえ、ていうかね、すごいハートがいっぱい来た、チョロさんハートありがとうございます、イチさんダルマありがとう、リディオス陣押しさんハートありがとう、ということなんですけど、昼に、昼じゃない、夕方にショールーム
した時に作戦会議をしたんですよ。そう、作戦会議をしたんですけど、明日からの、まあこれショールームリポーターイベントじゃないですか。リポーターイベントで明日からなんかちょっと企画っぽいことを、まあせっかくのイベントですし企画っぽいことをしようということで、昼夕方2枠目の配信の時に何やるかっていうのを考えたの。ちょっと見てください。でんランリークイズ、これ前の前のイベントでランリークイズっていうのをやったんですけど、第2回ランリークイズをしたいと思います。あの5回まであるよって、あの水木金土日で5回やります。明日から毎日5回やりますね。そしてランリーライブっていうことなんですけど、明日の2回目の配信21時10分からあのランリーライブをします。ただシンプルに踊ってるっていうだけなんですけど、そうランリーちゃんとダンススタジオを先ほどの配信で抑えまして、やるでしょちゃんとスタジオを抑えて、そうランリーライブを明日やるので、まあ祝日だし明日仕事休みの方も多いかなと思うので見れるんじゃないかなっていうふうに思うので、ぜひ皆さん見てください。よろしくお願いします。はい、スタジオ借りました。そしてランリーリポーターになるっていうことなんですけど、これリポーターイベントなので、あの何かしらでなんか、まあ、食リポだったり、まあ、なんかいろいろやっていきたいなというふうに思ってます。そしてもうこれですね、みんなが好きなやつね、コスプレタイム。まあ今回も2個くらい何かコスプレを買ってやろうかなっていうふうに思ってるので、まあお楽しみに、まあ、皆さんが好きそう系なコスプレをやろうかなっていうふうに思ってるので、お楽しみにしててください。以上が今回のイベントの明日からのラインナップとなっております。まあね、一つでも順位が上がれればなという所存でございます。のでね、よろしくね。っていうことなんですけど、ネコランリーどうですか？ジュンフナさん、何かリクエスト曲ありますか？クマじゃないわ、猫、にゃー、猫の日って書いてるでしょ。ジュンフナさん、何かありますかね。リラといえばクマってところはまあまああるかもしれないけど、今日は猫の日だからね今日は猫の日だからね、クマではないよね。え、てかね、ちょっと前髪が伸びてきてね、髪分けてみた。髪分けてみた。夕日これで夕日を歌うのなかなかシュール。夕日歌うか。
夕日を見ているかです。どうぞ。今日は猫の日、にゃんにゃん。え、今日忍者の日なの？忍者の日でもあるんですね。まあ何の日だっていいや。それでは歌っていきましょう。夕日を見ているか。今日がどんな一日だったかなんて、帰り道考えるよね。悲しいことや辛いこともあるさ、楽しいことが勝ち越せばいい。家族や友達や周りの人に心配をかけたくなくて、無理に微笑み嘘いくつかついて、君だけが抱え込むのはやめて。季節の風の向き感じたり、足元の花に気づいたり、小さな出会いにそう感謝できたら、僕らは幸せになれるのだ。空を見ているか、時が過ぎるその背中は美しいだろう、yeah、それなりの今日が終わり、全てリセットする夜が来るよ。家路を急ぐ君は一人きり、どうして自分のことを褒めてあげないのかね。ちゃんと見てあげようよ。君が君らしく生きてることは面倒だけど、一人では生きてゆけない。人は誰でも弱い生き物だから、お互いに支え合っているんだ。時にはきつい言い方したり、誰かの足を踏んでしまったり、誤解されたり、いろいろとあったけど、いつも希望に満ちている。夕日が沈む空を見ているか、今を受け入れること、進むことを教えてくれる。失うことは何かを、いつか必ず手に入れられること。あたりは少しずつ暗くなり、夜を描く天線みたいな星たちね。ちゃんと明日が来るまで、君は君らしく夢を見よう。夕日が沈む空を見ているか、時が過ぎるその背中は美しいだろう、yes、それなりの今日が終わり、全てリセットする夜が来るよ。家路を急ぐ君は一人きり、どうして自分のことを褒めてあげないのかね。ちゃんと見てあげようよ。君が君らしく生きてること。
ということで、夕日を見ているかでした。ちょうどもう夕日が落ちてきた頃ですね。一時、確かに一時期テーマソングでしたよね、私この歌。今も好きです。じゃこのイヤホンじゃない方がいいんだよな。ちょっとこのイヤホンね、歌いにくい。なんかね、最近焼肉屋に行ったんですけどね、焼肉屋でね、めちゃめちゃ私の好きな懐かしい曲が流れてたの。だからショールームで歌おうと思って。ちょっと歌います。ユニット曲、最近なんかプレイリストに入れた。心のどこかに T シャツのタグがチクチクして気になるように、こういう感情って久しぶりだから、なんかちょっと私じゃない、ずっと恋なんかしないで友達に言ってたけど、
ということで、ペディキュアデイでした。これがね、焼肉屋さんで流れてたんですよ。やったことあるよこの歌。やったことある。 TDC で。私ノースリーブス好きです。この歌自分がやりたいって言ってやったことある。アイスカフェさん、猫ちゃんありがとうございます。何の TDC だっけ。フォクシーズかな。私どこでやった、ナギとセリカとやった記憶はすごいある。私キューティーズじゃない、フォクシーズだった。え、フォクシーズじゃないかもしれない。でも TDC、 僕たちは熱狂するかな。どこでやったんだろう。とりあえずどっかでやった。とりあえずどっかでやったんです、この歌。このあのペディキュアデイのオリジナル衣装がめちゃ着たかったのね。なんと着れました着れた。いや、写真がどっかにあったはずなんだけど、でもこの携帯には入ってない。あ、ホクシーズだ。あ、ヒロくん、猫ちゃんありがとうございます。ナギとセリカとやってる。チームメイトペディキュアデイって調べたら出てきた。やばい、このナギとセリカが可愛い。ペディキュアデイのピースして写ってるやつ、ペディキュアデイって調べたら出てくる多分。これこれ、ペディキュアでやった時の、私がセンターでねやったんですよ。っていうだけです。あれ、自分でツイートしてる？分かんない。キリギリス人も好き。でも自分でツイートしてますか？出てこない自分のツイート。してるんだ。かわいいよね衣装。ナギとスリカもかわいい。っていう感じです。言葉が邪魔になるほどの心の関係、会いたいとか寝そべりたいとか寝守りたいとか、そんなんじゃなくて、ただ僕より先に死なないでほしい。そんなんでもなくて、ああ。もう一曲？なんでもないよ、なんでもないよ。じゃあリラが歌いたいの歌おう。
猫アレルギーない。カフェテリアで仲間たちとランチしてた。斜め前にあなたがいて、ハッピーな時間だったのに、急に名前ということで、呼び捨てファンタジーでした。ちょっと喉が詰まった。喉詰まってきた。喉が、飲み物あります。なんかね、ボイトレした時にね、私って腹から声が出せないらしいんですよ。なんか喉でしか歌えなくて、私だから多分声が地声よりもめちゃめちゃ高いんだと思う。だからね、すごい苦しそうって言われるの、歌うとき。
そうだから腹から声出したいんですけど、腹からだ、腹から出す声の出し方が分かんないの本当に。分かんなくて。そう。腹から声が出るのにない、めちゃめちゃ喉から出しちゃう。だからすごい苦しそうなんですよ、いつも歌うとき。ボイトレね、AKB の時ボイトレやってた、ちょっとだけ、月1くらい。でん、ジュナさん、アットマークリラン中、イエーイ、イベント2日目、かわいいニャンニャンタワーありがとうございます。今日は猫の日だということで、本日のリクエストソングは夕日を見ているかでした。ありがとうございます。ジュナさんありがとう、ありがとうじゃん、ありがとうにゃん。ありがとうございました。今日も今日とて、やばい、これ終わるまでに50万ポイントいきたい。50万ポイントいけるかな。皆さん本当にありがとうね。いっぱいの種と感動。あと8分で終わります。今日はニョーンじゃなくてニャーンだな。そうだね、ニャーンだね。でもやっぱりニョーンって言ってないわ最近の私。私ニョーンって言ってない。三週ありがとう。ニコランディ可愛いですか。ひろじろさん、ハートありがとうございます。テレビ来そう。そう、今日は猫の日なのでね、にゃんにゃんの日です。にゃんにゃんにゃんっていう感じでやるよ。だからやるよ。まあね、明日からはね、本当に。あ、MM ルレーさん、バラありがとう。明日からは、本当に、もういっぱい詰め込んでやっていくので、そう、もう今日まではね、こんな感じで、ダラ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 と話してしまって申し訳ないんですけど。明日からはバキバキに詰め込んでいくぜ。
そう、明日は祝日だからね。嬉しい、祝日嬉しい。何やろうとしたっけ今。何かやろうとした、何やろうとしたっけ、何やろうとしたっけ、何やろうとしたっけ今、忘れちゃった。どんな時間割？ね、お昼やって1時ぐらいから30分やって21時10分から21時55分までやって23時55分から24時35分までっていうスケジュールです。明日はだから昼1回夜2回っていう感じかな。で昼にランリークイズを やろうとしています。9時10分にするのは、はい、意味があります意味があります。まあ、皆さんはあんまり気にしなくてもいいです。こちら側の、私側の調整なので、そう、21時10分からですね。やります。21時10分の回ではランリーライブをやりたいと。私がただただ踊っているっていうだけの配信になるんですけど、ランリーライブをねやろうとしていますので見てください。コスプレはまあ金曜日土曜日あたりでできたらなっていうふうに思ってますので、ぜひ楽しみにしててください。まあこんな感じですかね、ざっくりざっくりこんな感じですということでね。あ、そうだ、何やろうとしたか思い出した。そう、ランリーライブ見に来てね。25秒くらいオーバーしてるから14分30秒くらいに終わらないとだ。終わらないとじゃない、大丈夫か別に。ということでね、この辺でランキング見たいと思います。13位662 BPM さん、ありがとうございます。そして12位が福福さん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして11位が虹色の空さん、ありがとうございます。そして10位がミンチアさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして9位がワンタンメンさん、ありがとうございます。そして8位がレディオスジンオシさん、ありがとうございます。そして、7位がヨウジロさん、ありがとうございます。そして6位がチョロさん、ありがとうございます。そして5位がブキニアさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。で4位が PM781 さん、ありがとうございます。で3位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして2位がヨッシーさん、ありがとうございます。そして1位がジュンフナさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。ということでね、皆さん今日も今日とて
目、イベント2日目も皆さん応援してくれてありがとうございました。明日も、よかった、50万ポイントいった、黒影さんお金ありがとう。ということでね、まだ3位までちょっと詰めれなかったんですけど、今日は明日からもうバキバキに詰めていきたいなというふうに思います。ということで今日も見てくれて皆さんありがとうございました。それではこの辺でさよならんでぃ、バイバーイ、また明日ね、ありがとう、今日もバイバーイ。